多分小学校の時の理科とかさ面白くなかったけど、今見たらおーってなるから、勉強が嫌な子に勉強しなさいっていうのは、興味がない男が好きな子にデート行こうって言ってるのと同じだから、伝え方が好きだから。これ本当読んでほしい。ビリギャルタンだよ。こんにちは、ビリギャルのさやかでーす。柴田先生でーす。にに なんか何、学習科学やってきて最近なんか楽しいみたいなことツイートされてましたけど、昨日中間発表だったの。まあいよいよ修士論文を書き上げていかなきゃいけないんだけど、その今どんぐらいまでできてるか、どういう方向で書き上げるかみたいなのを、まあ、教育学部の全教授と、まあ、生徒に向けて発表しなきゃいけなかったのね。実際に私がやってる研究結果をなるべく、その発表するにあたってまとめるのにおいて、学習科学の基礎を全部序論にまとめたの。だからあの先生こうなってたんだなとか、すごい分かってきたんだよね。で、さらに坪田先生が昔やってたこともすごい分かってきた。多分怖いな、なんか。本当に。なんかね、前向きアプローチっていうのと、後ろ向きアプローチっていうのがあって、後ろ向きアプローチっていうのが、あの、学校の先生とか世の中、まあ、いわゆる大人が、これがゴールですっていうのを勝手に設けて、で、そこから逆算していって、で、後ろ向きアプローチは、学習者に何が欠けてるかっていうふうに捉えて、こう、学習をデザインしていくっていうモデルなの。だから、あの、例えばテストでいいテストを取るっていうことがゴールだとしたら、それに対して必要なあの知識をどういう速度で、どういうタイミングで与えていくかっていうのが、まあ、カリキュラムじゃん。で、そこに到達するルートはみんな同じで、みんな同じゴールを持ってるっていうのが後ろ向きアプローチだから、生徒たちもそこがゴールになっちゃって、それを超えて自らあの知識を創造していくとか、学び続けるっていうことができにくくなるし、優劣とか競争が発生しちゃって、こう落ちこぼれとか、まあ、逆にすごい一番の人は以外はあの、一番以下ちょっとずつこう下にラベリングされていくわけでしょ。前向きアプローチっていうのは、学習者自身が学びたいことを選んで問いを設定し、ゴールを設定し、それを教師と共にこう積み上げていく、あの作り上げていく、でそれで逆算してて自分で学ぶこととかをその大人と一緒に設計していく、でそのゴールは更新、その都度更新できるし、達成したらまた次のゴール、また次のゴールって、本当のゴールがないみたいな。なるほど。だから学び続けるっていう癖が学習者につくよねって言われてるものなんだけど、先生の塾でやってたことってどちらかというと前向きアプローチだったなと思ってて、明確なゴールはあったけど、それを超えて君はどうしたいの、君の人生どうしたいのっていうことをすごく塾でやってくれたから、私前向きアプローチだったからああやってできたんだなと思ったのと、あと知識獲得メタファーじゃなくて、坪田先生がっつり知識創造メタファーの人だから、なんかそこがフィットしたっていうか、そこが学校と全然違ったから私できたんだなってすごい分かった。面白いな。いや、そういうのでなんか私がね、大学院で学んだことっていうので、なんかこう、普通に本書けそうですね。いや、私もそう思う。しかもこの前、対談したのオンラインで、ちょっと先生の学校って、ああ、なんかね、はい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 、わかるわかる。まあ、結構意欲的に学びたい先生たちが、まあ、お金出して見に来てたから、学習科学の話 したの。ちなみにいくらぐらいなんですか？会員は500円。会員じゃなかったら1000円。なるほど。いや、でもその有料の壁は大きいよ。そうだよね。で、しかもさ、先生たちって、お金出して学びに行くっていうの結構ハードル高いじゃん。ビリギャルの話だけじゃなくて、学習科学の話とかした方が、あの、授業にすぐ活かせる知識とかあった方がいいなと思って話したの、いろいろ。したらもう先生たちめちゃくちゃ一生懸命メモしてて、学習科学面白い、もっと知りたいとか言って、おすすめの方教えてくださいみたいな感じになったから、学校の先生たち、何を頼りに授業設計したらいいのか、あの、学習指導要領で主体的、対話的で深い学びを実現しましょうって言われてるけど、それ一体何なんですかっていうところから多分説明がまだ足りてないし、それを実践するために何を
軸に何をこう基準に作っていけばいいですかっていうのも何も明示されてないから、うん、困惑してんだろうなと思って、へー、そこになんかちょっと役立てれるものがなんとなく分かってきたから。なるほどね。いや、めちゃくちゃ面白いと思うし、なんか、いや、普通に本書いてほしいなと思いますね。ね、でも学習科学者でもないのにさ、なんかただの院生が書いていいのかなと思って。いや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 、だからいいんじゃない。あの、仲いい作家さんで原田マリルさんっていう方いらっしゃるんだけどさ、うん、元アイドルなんですよ。で、元アイドルで、うん、で、今作家なんだけど、うん、その初めて取った賞、京都本大賞みたいなのを取った。うん、そのニーチェが現代に来ましたみたいな。ニーチェが僕のとこにやってきたみたいな漫画の人か。いや、そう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 、あ、漫画というかその本なんだけど。あ、本なんだ、あれ。そう、本、そう。彼女は哲学ナビゲーターっていうふうに自分を自称していて、へー、すっごい面白い本なんですけどね。うん、で、彼女は別に哲学者っていうふうにね、別にその哲学を専門に多分ずっとやってきたっていうわけでも多分ないと思うんだけど、多分哲学はもちろん勉強してて、すごく多分好き で、うんうん、で、それを多分世の中に伝えたいっていう思いから、うん、その多分自分なりに分かりやすく、うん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 、それをストーリーみたいな感じにすることで、うん、世の中の人たちに見せて、で、それによっては哲学ってすげえ面白いなと思う人たちって多分いっぱいいるじゃない。うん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 、だからむしろ逆で、僕は学者だか、学者が学習科学の本を書いたって多分誰も読まないんだよ。もう学者しか読まない。むずいのよ。そうそう。なんでそう書いちゃうのかなっていう。あ、そうそうそう。そういうことなんですよ。だから、これ面白いのが、なんか今読むと、世界史とか日本史のさ、学校の教科書って、今読むとめちゃくちゃ面白いの。ようこんだけコンパクトに、この内容をちゃんと必要なところだけを、なんていうの、この薄さでね、やったよなって、もう、それ感動するぐらいなの、本当に今の教科書。私も見てみたいな。うん、いや、だから今多分小学校、中学校、高校の教科書を一度読んで感動するから、多分理科とかさ、多分小学校の時の理科とかさ、うん、なんか何のこっちゃ分かんなかったし、面白くなかったと思う。文系だと特にね、うん。今見たら、おーってなるから。ほんと？うん。面白い？ぜひ読んでみる。めちゃくちゃ面白い。読んでみよう。で、それってまさにね、この前も言ってたバブル型知識がたくさんバーってあって、大人になってるからさ、はいはいはい、10歳の時とさ、もう30歳のさやかちゃんとさ、もう経験してきたものが違うから、違いすぎて、はいはい、うん、今見ると全部繋がるのよ、多分。なるほどね。いや、そう、本当にそうなんだよね。そうそうそう。中学校とに講演したんだけど、うん、なんか私が坪田先生に言われて、小学校4年のドリルからやったって話を聞いて、うんうんうん、あの一人の子が質問で、うん、その小学校4年から高校3年まで1年半でやったってことですよねって言われたの、うんうんうん、そんな1年半でできるぐらいの範囲をなぜ僕たちはあのぐらいの時間をかけてやるんですかって言われたの、うん、いや本当その通りだよ。いやそうなのよつって、いや君本当天才だから今度一緒に飲みに行こうやつって話したんだけど、本当そうなんだよねって言って、ただあの内的情報と外的情報の話して、うん、高校2年の時の私がいくらどんだけ勉強しなかったとしても、うんうん、一応なんかこうなんだろう、合コンの仕方を覚えたりとかなんか生活してたから、うんうん、経験則っていうかこう自分の中の内的情報が増えていて、それこそバブル型理解っていうか、うん、なんかこうリンクはしないけどポツポツあの知識が増えて経験も増えてた、うん、なので小学校4年の時の私より高校2年の私の方が一応いろんなこう内的情報があるから、うん、だからああやってあの忘れてることもあれど早く理解できるし、スラスラと解けるんだと。だからあの復習ってそんなに時間かかんないから、みんなもやりなさいっていう話をねしたら、なるほどそうか、内的情報と外的情報こうなるほどなみたいなことを中3でもすごい納得してたんだよね。すごいすごいすごい。そうだから、そうやってやっぱなんか理論的にちゃんと話ができるってすごい楽しいなって最近思ってきて、うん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 、先生もそうじゃん、なんかそういっぱい知識があるから、君が どうしてそれを感じたかっていうとね、うん、って話してくれるじゃん。うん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 。すごい面白い。いや、わかるな。いや、だからなんか最近俺感じてることがあって、僕の奥さんって、すっごいいい子なんだけど、うんうん、自分で言うのもなんだけど、いい、めちゃくちゃいい子なんだけど、うん、すっごい知識がないのよ。そんなことないよ。
いや、本当にないんですよ。で、さやかちゃんと出会ったぐらいの状況から、大人になってそのままだと、うん、あ、こうなるんだなっていう。あ、でもそれはそうかも。うん。昔の私とちょっと被るとこが。そう、知識面はね。うん、でね、なんか例えばどういうレベルかというと、この前イタリアに旅行に行って、うん、イタリアで、この前って言っても別にこのコロナの時間じゃないですからね、うんうんうん、1年以上前の話で、うんうん、イタリアに行った時に、洗濯物をホテルで出すために、うん、なんかこう紙にね、はいはい、T シャツ何枚、ランドリーシート何枚、ランドリーシートっていうのを書かなくちゃいけない。うん、で、妻がそれを書いてくれて、で、いや、T シャツ3枚、なんとかとかって言いながら、書いてて、うん、一応これで合ってるかチェックしてくれるって言って僕に見せたときに、うん、そのロンドリーシートの紙のところに、正の字で書いてあったんですよ。正しい。わかる。はいはいはい。1、2、3みたいな。イタリアなのにね。うん。そうそう。っていうぐらいの感じ、うん。かわいい。でもその方が効率的だからね、増えるかもしれないから。そうね、確かに。うんうんうん、でね、いや、これなんでこの話をしたかっていうと、うちのその妻が今、こう、6歳のね、娘、うんうん、今度小学校、来年小学校ぐらいの年齢の娘に、うん、今、ひらがなを教えてるんですよ、うん。ね、ひらがなとかカタカナとか、あとアルファベットを、はいはいはい、まあ、教えているんだけど、要は、僕らって当たり前のように文字を普通に読んでるじゃないですか。うんうん、でところが、うちの娘はさ、まあ、今まだ習いたてだから、例えばこう、絵本をさ、全部ひらがなの絵本でね、うん、これを読ませると、もう今読めるようになってきたんで、うんうん、エルサとアナは、お外で遊びました、みたいな。わかる？こんな感じ。わかるわかる。でさ、これが難しいのがさ、うん、エルサとアナはのさ、は、うん、はじゃん、うん、あれはひらがなではさ、はって読むじゃん、うん、でもさ、むずいよね、文章ではさ、うん、わじゃん、うん、これめちゃくちゃ、いや、冷静に、いや、娘はやっぱ、うん、エルサとアナはって言うのよはじゃねえんだよなと思いながら、でも、まあうん、まだ今ひらがな習い始めたしで、うん、はで合ってる、うんうん、一旦いつかわかるからねそうそうで、うん、正直俺結構娘はもうこれは親バカだからかもしれないですけど、うん、めちゃ賢いと思う、うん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 、本当僕は賢い子だなっていうふうに思ってて、うん、なんだけど、でもそんな彼女も6歳の段階では、うん、このひらがな1文字を読むのが結構必死なわけよ1文字1文字は読んでるけど、うん、結局それが文章になったらはみたいな、うん、で、僕が読んだら、ああ、ああ、みたいな感じするわけ。わかる？でさ、うんうん、うちの、その妻はさ、もう勉強とか本当多分超苦手だし、多分うん、それこそ小学4年生のまま止まってます、みたいな。そんなことある？うん、いや、そんなことあるね。やっぱそのひらがなの絵本はさ、普通に読むわけじゃん。うん、エルサとアナは、ね、うんうん、お外で遊びに行きました、みたいな。うんうん、お外で遊んでいました。とかって普通に読めるし、うん、それを、歯がわーっかなってなることって多分ないじゃない。ないね。ないよね。大人になるとね。そう。いや、だからこれって、知識の積み重ねはこれでも、はいはいはい、これだけだとしても、うん、経験値が高くなり、うん、ここの下積みの経験値がこう上がってくることによって、うん、なんていうの、結果的にはこうなってってんだな、みたいな。で、ここの部分が、なんかそう、経験値の積み上げみたいな。そう。知識の総量は変わってないんだけども、うん、経験値がある分、うん、そこで全部カバーしてるっていう感じがするんだよね。いや、本当にそう思う。で、生きてるだけですんげえ学んでんだなと思う、うん、そうそうそう。そう。いや、そうなんですよ。俺でもその、この文字を学ぶ、今この機械の、うん、なんていう、最初のタイミングのところを見てるから、うん、いや、めっちゃおもろいのよ。なんでひらがな読めんのって思うでも冷静にそうだよね。うちらもそうだったわけじゃん、昔は、ね。そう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 、そうなんですよ。ってことはさ、あんな一生懸命さ、うん、ここは歯じゃなくてバナナよとか言って言う必要あると思う。自然にみんなが分かるようになるじゃんね。そうそう、多分反復をそこしていくと、その絶対的になるんだけど、うん、だから怒る必要はないですよね。そうだよね。しかもさ、うん、会話の中、誰かと会話をするだけで、うん、あ、
なんとなく、あ、そこはわって言うんだなって感覚的に分かっていくものだから、そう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 、学校で教えるっていうよりはなんかこう経験値、それこそ経験値で学べるものが多いよね。うん、うん、いやすごく多いと思う。だからやっぱ大人になってから、うん、あやっとけばよかったなとか、うん、多分同じ小学校の段階で聞いていたとしても、うん、全然そこで実はこの知識の本当はなんて必要な知力が例えばこれだけだとしたら、うん、当時の知識ってのはこれだけで、うん、でも実は当時の知識って変わってないんだけど経験値がそれだけ増えたから、うん、ここが理解できるようになったみたいな感じだと思うんですよね、うん、そう思う。それって当時にじゃあ学んどけばよかったなってことでも意外となかったりとかするっても言える、うん、当時学んでても忘れちゃってる可能性ある。忘れちゃってるし実は分かりようがなかったっていうことってのもあるかもしれない。やっぱ学校が、うん、ああやって勉強っていうものに対してのそのネガティブキャンペーンみたいなのをし続けてるだけなんだなって思うと、うん、先生たちも不本意だと思うし、うんうんうん、変わるといいなって思うし、そこにすごい認知科学は貢献できる分野だなってすごく思った。そうね、うん、いやあとね、だから最近その小学校入る前の娘を、うん、のやつを見ててめちゃくちゃ思うのがね、うん、なんかやっぱさ、どうしてもさ、あいうえおのあとかって、うん、あって難しいのよ。よ、うん、これ、バランスがね、むずいよね。不思議じゃない？なんかこの字としてさ、うんうん。じゃあまだ書けないっていうのって当たり前で、それってやっぱ何回もこう、言ったりとかしながら書いたりとかってさ、うん、いろいろな工夫があるのね。うん、その、うちか、その辺うちの妻がめちゃくちゃうまいんだけど、でもやっぱ、うん、そこができないとさ、ちょっと嫌になるじゃない。はいはいはい。でも、当たり前だけど、できない。からできるようにするために練習しないといけないから、うん、ちょっと嫌でもやらないかみたいな部分で正直あるじゃん、うんうん、できないことをできるようにするためのハードル、うんうん、でそこの微調整間違っちゃうとやっぱもう嫌だっていう風になるわけ、うん、なるね。でもじゃあそこをじゃあ勉強しようかみたいな感じで言うと、もう勉強それイコール勉強で嫌なものってなっちゃうってなるんだよね、うんうん、ところが、うん、なんか例えばひらがなゲームをやろうかうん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 、って言うとやるっていうんですよ。本当にそう。これめちゃくちゃ面白いなと思ってて、同じことにもかかる。あでもこれさ、まさに伝え方が9割なんだよ。そうだよね。ケイチさんのこのミリオンセラーのさ、そうそうそう。あの興味がない男の人にちょっと今度デート行きましょうよって言って緊張しながらブルブルって言われて、うん、デート行きましょうよって言ったら、うん、いやいや私彼氏いるしってなるしさ、うん、じゃあちょっと別に興味ないしあなたってなるんだけど、うんうん、めちゃくちゃ美味しいパスタの店が最近できたんですけど行きませんかっていうふうに言われたら、なんかそんな美味しいんだってなって、うん、どこってなるよねそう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 でじゃあ忘れてってっていうふうになるの。でもこれじゃあデートじゃんみたいな、うんうん、同じことだよね結果的に。そう、勉強しなさいっていうことっていうのは、なんか嫌な人がデート行こうって誘ってるのと同じっていう。いやー、ほんとそうだ。でしょ？ひらがなゲームやろうよっていうふうに言うと、うんうん、やるっていうのが、うん、あの、いや、うちの妻がそれをやってて、そこの言い方を会話してて。奥さんの感覚的にね、わかるんだよ、なんか。そうなんだよね。うん。いや、だからそういうのってすっごいうまい。あ、だからでもめちゃくちゃ重要だなっていうのを最近めちゃくちゃ学んでんだけど。この前も公園で遊んでて、うん、娘がね。で、もうそろそろ夕方だし、家に帰らないといけないじゃん。うんうん、なんて言う？お家で美味しいご飯食べようか。あ、そう、そういうことなんですよ。そう。だったら、そろそろ家帰ろうかとか、うんうん、もう時間だから帰ろうっていうふうに言うんだけど、うん、うちの妻は好きなおもちゃがあって、だからその時っていうのは、なんかプリキュアのおもちゃで遊ぼうよっていうふうに言うんだ。うんうんうん、お家で。だから遊ぶのをやめたくはないじゃない。なるほどね。遊ぶ方法を変えようかってことで。そうなの。それ室内での遊びに変えようぜっていう。で、僕は普通にそのまま何も気にせずに、うん、まあそろそろ遅くなってきたな、みたいな、うんうん。じゃあちょっと一旦遊びはやめて、あの、お家にそろそろ帰ろっかと。うん、っていうふうに僕は言ったら、嫌、うん、だー嫌なんかい。めんどくせえなってちょっと思ってたら、妻がパッてそれを言って、うん、じゃあお家でプリキュアのおもちゃで遊ぼうよって言った瞬間に、うん、わかったって言って。伝え方9割で。伝え方9割だと。どうける？あの本は偉大だわ、うん、いや、ほんとに。そらミリオンセラーになるわな。全員読んだ方がいいわ。てか、読んでほしいわ、全員が。そう。いや、でも、そういうことじゃん。うん。勉強が嫌な子に勉強しなさいっていうのは、なんか、興味がない男が、
なんか好きな子にデート行こうって言ってるのと同じだから、うん、そうだね、そこの言い方を変えてみようっていうのをちょっとやった方がいいかもしれないですよね。しかもさ、言ってる方もさ、振られ続けて悲しいってことじゃん。ねえ。ねえ。なのに言い続けてるってすごい忍耐だよね。そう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 。あ、ちょっと待って、伝え方が9割。せっかくだから。うん。伝え方が9割を全員が読むと社会は困るよ。伝え方が9割。9割です。はい。これ本当読んでほしい。うちのお父さんこれ本当に本読んでないのに、うん、そのタイトルだけ気に入って、うん、部下にお前伝え方が9割だからってすっごい言ってんの。だけど読んでないの。意味分かってんのって思うんだけど。キラキラとは違う。いや。いいな。伝え方が9割って。いいね。タイトル。あの伝え方がマイナス2割ぐらいのやつでしょ。そう。表紙半減させるっていう。そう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 。ちょっとなんで俺この本を出したかっていうと、うん、前ね、あの、さやかちゃんと、この著者の佐々木圭一さんと一緒に、うん、その美味しいパスタのモデルのお店に行ったんだよね。行ったんだよね。超美味しかった。そうそう。本当のパスタのとこだった。美味しかった。いや、そうそうそう。美味しいパスタができたんです。うん、ところに行きませんかっていうところに連れて行きますっていう風な伝え方をされて。殺し文句だよね。決まってるやんな。行きます、行きます、行きます。その本を全員読んだら世の中幸せになると思うよ。そう、これはお母さんとか先生とかは本当に気をつけた方がいいし、僕でもね、これ実は子供たちもそうだと思うんですよ ね、 うん、そうだね。子供たちが親御さんに気持ちを伝えるときにうるせえとか、うんうん、そんなん興味ねえしとか、そういう反発できる子だったらまだいいんだけど、うんうん、こう言えない子っているじゃない、うんうんうん、なんか そう、その時にちょっとこうやって伝え方を変えると相手がすんなり理解しようとしてくれたり、心開いてくれたり、あるいは動いてくれたりとかってするんだよっていうことを、うん、じゃあほんとこれはね、これいくら、ダイヤモンド社で1400円なんですけど、最近あの100万部突破しまして、おめでとう、佐々木さん、おめでとうございます。あ、中国でもバカ売れしてんだって。バカ売れ、中国だと50万部ぐらい売れてるとかってなんか話を聞きましたね。そうなんだ。あ、すごいね。いや本当に伝え方が下手な人が多すぎて。確かにね。マジで。いや本当に、でも本当だから勉強しなさいってのを僕はだからひらがなゲームにしようっていう瞬間に娘の表情がパッて変わってやり始めるっていうのを見て、伝え方が9割だっていうのをすごく感じたっていう話、すいません。いや本当にね、そう思う。でもまあでも坪田先生もそれできないみたいな言ってたけど、できてたよ、塾で。いやありがとうございます。これがやっぱね、プロとしてやるのと、うん、家庭だと緩んじゃうんだよね、多分ね。緩んじゃう、緩んじゃう。やっぱさ、料理人の人が家では料理しないみたいな、そういう、それはすごいある。うん、でも先生のすごいいいなって思うのは、うん、奥さんのそういう変化にちゃんと気づけて、うん、多分それ奥さんに言ったでしょ。あ、言う、それすごいわ。それがめっちゃでかい、でかい。それ気づいてもらえないっていうか、まあ多分本人も気づかずやってるから、それをちゃんと言ってもらえて、君の本当そういうとこすごいよなって言ってもらえると本当に嬉しい。じゃあそれはよかった。それは言うよ。いやマジですげえと、ね、いや今のはちょっとプロ級だよみたいな。じゃあ絶対これは幼稚園の先生とかになったら、うん、カリスマ幼稚園の先生に絶対なるわって最近も俺はすごい思ってるんですけど。そうだよね、言ってますね。でそうやって言うから多分もっとそうしようって思うんだよ多分。ちょっとでも私その学習科学もうちょっと極めて修士論文書いたら、うんうん、ほんと本書こうかな。なんか学習科学として書くんじゃなくて、原田さんみたいに。そう、私が学んだ学習科学みたいな感じで全然いいと思うんだよね。ね。そう。で、それも学習科学っていう言い方もそもそもする必要はないかもしれない。そうだね。学校の先生たちに読んでほしい本書きたいな。そう。なんで、だから勉強が、全く興味がなかった私が、猛勉強する羽目になったのかっていうのを理論的に説明してみたみたいな。確かに。そう。で、そこで学習科学での知識っていうのをパパパパってこう入れれば、うん、おおってなる、ね。いやー、面白いね。今、ニキビを探す、なんか、気にしたこれ、いや、撮った、今撮ったのよ、これ。今、修復中。だんだん消えていってるから。はい、じゃあ。消えるまで隠さないと。チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくねー。
バイバーイ。バイバーイ。